外国のミニチュアボックス開けてみた。トイストーリーに出てくるスプリングドッグいるやん。何が出るかな。ちなみにドン・キホーテで600円。あ、これはスポンジの玉の銃のおもちゃ。さすがに玉とか出ないけど、せっかくだから効果音つけて遊んでみた。実家帰ります。ごめん。